まず皆さんに一番お伝えしたいのは、高市総理の覚悟の凄まじさです。会見で総理はこう言い切りましたよ。自民と維新で過半数が取れなければ、私は責任を取る。つまり辞めると。高市総理か、そうでなければ野田総理か、斉藤総理か別の方か、国民の皆様に内閣総理大臣を選んでくださいと。これね、普通の政治家なら絶対言わないんですよ。なぜだかわかりますか？今の永田町の常識は、選挙に負けても権力にしがみつく。これが常識だったからです。例えば以前の石破総理を思い出してみてください。参院選でも衆院選でも自民党が大敗し、与党で過半数を割りましたよね。国民からノーを突きつけられたんです。普通の感覚なら即辞任ですよ。でもあの時どうなりましたか？野党がまとまれないことをいいことに、責任を取らずに居座り続けました。あれこそが政治不信の元凶なんです。選挙には負けたけど、総理は続ける。そんな見苦しい保身が当たり前になっていた。でも高市さんは違いました。その退路を自ら断ち切りました。まさに背水の陣ってやつですよ。もし過半数を取れなければ、スパッと身を引く。この潔さ、正直めっちゃ気持ちいいです。